やば。写真撮ってくださいよ。いやマジで撮る。やべえ。すいません。OK です。違反してなくて乗れるのいいっすね。あんま乗りたいっていう人いなくて、あ、そうですか。はい、事故して乗りたいって言った人いなかったです。そんなわからないですね。トランクのやつも見せてもらえないですか。トランクの。汚いです。いやいや、全然です。これ自動で光るんですか。これは勝手に